MAX8、MAX MSP 入門12の後半です。後半では、タイミングに関するオブジェクトをいくつか紹介したいと思います。一つ目は、パイプというオブジェクトを紹介したいと思います。パイプというオブジェクトは、メッセージ、もしくはリストを一定時間遅らせるというオブジェクトです。例えば、パイプ send とすると、入力されたメッセージやリストを1秒間、1000ミリ秒遅らせて出力することができます。パイプは単に、線というふうに一つの通知にすると、遅らせる時間を指定することができます。この状態でもリストを送ると、遅らせることができるんですけれども、形式を明示的にこのようにすることもできます。この場合、一番最後がディレイタイムで、000という3つの数字が重なったリスト、出力するというふうな形式になっています。ただこの場合は、アウトレット3つから3つの入力と3つの出力というふうになっていますけれども、入力の1つ、2番目と3番目は、コールドになっています。なので、例えば3つのリストを出力したいときは、パックなどで明示的にまとめてしまって送ったりすることで、送らせて出力したりすることができます。パイプについて、ディレイというオブジェクトを紹介します。ディレイは、バングを遅らせることができるオブジェクトです。ディレイはバングに特化して、遅らせることができるオブジェクトで、引数にディレイタイムを入力して送ることができます。次はタイマーというオブジェクトを紹介します。タイマーは、両方のインレットで番号を受け取ります。で、右側は計測を開始し、左側は計測を開始し、右側は
計測を終了します。で、これは基本的にストップウォッチのようなオブジェクトです。右で計測を開始して、左でストップして、その経過時間を出力します。タイマーは普通のオブジェクトと逆に、右のインレットがホットであることに注意します。で、例えばタイマーに両方に同時に番号を送ると、番号の間の経過時間を出力することができます。これで、タップしてタイミングをタップしたタイミングで BPM を計算したりとかっていうふうなことに使ったりすることができます。例えばメトロを100ミリ秒で送るとタイマーは100と出ます。このようにバングとバングの間隔をタイマーで計測することができます。と、次はクロッカーというオブジェクトを紹介します。ロッカーは、トグルがオンになってから、経過時間を出力します。こういうふうに経過時間を出力します。クロッカーの引数は、経過時間の報告の時間の間隔を出力します。例えば、計算するオブジェクトに比較の演算子がいくつかいろいろあったりします。例えば、これは100より大きいかどうかを0か1で判別して0か1を出力するオブジェクトです。例えば、100以下ならば0で、100以上ならば1を出力するというオブジェクトです。セレクトというオブジェクトは、特定の数字が来たら番号を出力してくれるオブジェクトです。これと比較演算子を組み合わせると、100以上の時に番号が出るのような、ある域値を超えると番号を出力するというような処理を書くことができます。例えばこれとクロッカーを組み合わせると、一定タイミングごとに値をリセットしたりというような周期を作ることができます。クロッカーはリセットボタンというのを押すと値をリセットすることができます。で、これを使ってクロックを、例えば、例えばクロックを0から100というクロックをずっと繰り返したいというようなことを行いたいというようなことをするためには、この比較演算子というのを使って、例えば1秒0から1秒を0から1000ミリ秒をずっと繰り返したいというような時には、0を超えたときに比較演算子を使って、比較演算子とセレクトを使って番号を出力してやるということを行って、この番号によって
1000を超えたらリセットをするというようなことをクロッカーに送ってやれば、それを行うことができます。これをすると、例えばクロッカーの値が0から1000を超えるとバングが出て、それによってクロッカーがリセットされるっていうようなことが起きて、再び0から1000っていうのをずっと繰り返すというような動きを作ることができます。はい、ここにトグルがオンになったらリセットが押されて、トグルがオンオフになるタイミングでリセットが押されて、トグルの出力をクロッカーに送るみたいな、はい、こんな感じで一定時間で繰り返しの周期を作ったりするクロッカーという、クロッカーを使って一定の繰り返しを作ったりすることができます。はい。という感じで、はい。ということで、MAX8、MAX MSP 入門12の後半を終わります。